今よりも一歩幸せに、どうも釣りって学べるです。今回は冬のブラックバスについて解説していきます。突然ですが、あなたはバス釣りを冬以外の釣りだと思っていませんか？実はそれ、めちゃくちゃもったいないです。なぜなら、冬はデカバスを狙って釣れるシーズンだからです。ただ、何も対策しないままバス釣りに行っても、寒いだけでやっぱり釣れないなんてことになりかねません。でも大丈夫です。この動画では、冬だからこそコンディションのいい最高のバスを釣るためのポイントをお伝えします。そんな最高のバスに出会いたいと思っているのであれば、この動画を最後まで見て、冬バスの釣り方について一緒に学んでいきましょう。コメント欄で冬ブラックバスの思い出やおすすめのルアーなども募集しております。この動画が冬ブラックバスの情報交換の場としてご活用いただけましたら嬉しいです。バス釣り最高とか釣れませんなどの一言でも大丈夫です。ということで、まずは結論から見ていきます。大きいバスは頭がいい。冬こそ〇〇エリア。冬でも真面目。リアクションバイト。この4つの結論について解説していきます。そこで本日の目次です。ブラックバスの生態。冬に狙うポイント。狙う時間帯。冬ブラックバスの釣り方。そして動画の最後には特典パートとして、あえてブラックバスの美味しい食べ方をご紹介いたしますので、楽しみにしていてください。それではブラックバスの生態から解説していきます。まず、ブラックバスとは、スズキ目サンフィッシュ科に属する淡水魚です。このブラックバスについては、実業家の赤星哲馬氏が1925年に政府の許可を得て、食用、釣り用として芦ノ湖に約90匹を放流したのが始まりとされています。そして本場アメリカには11種類が生息していて、日本には3種類が生息しています。あれ ?4 種類じゃなかったのと思った方、さすがです。この種で必ず話題に上がるのがノーザンスポテッドバスの存在です。このバスについては様々な議論がなされているようですが、ここでは種類に含まず解説していきます。ということで、まず1種類目はノーザンラージマウスバスです。日本に生息するバスのほとんどがこの種なので、皆さんも見たことがあるのではないでしょうか。2種類目はノーザンスモールマウスバスです。野尻湖や桧原湖が生息域として有名ですが、ラージマウスバスよりも引きが強く根強い人気があるバスです。そして最後はフロリダラージマウスバスです。最も大きくなるバスで 10kg を超える個体もいるというから驚きですよね。さらにノーザンラージマウスバスより3倍賢いとも言われており、簡単に釣ることができない理由の一つになっているようです。次に冬に狙うポイントを見ていきましょう。低水温期となる冬場はブラックバスも深場に落ちていきます。そのため水温が安定するディープエリアは有力なポイントです。しかし、ただ深ければいいというものではありません。では、どういうポイントがいいのか。まず、日当たりがいい場所を選んでください。なぜなら、日が当たる場所と当たらない場所では水温が全然違うからです。さらに、風の当たらない場所を選んでください。皆さんもご存知の通り、北風はめちゃくちゃ冷たいです。ですから、北風が当たる場所ではいくら日当たりがいいディープエリアでも
バスの姿を見かけることはありません。最後に水温変化の少ない場所を選んでください。通常流れ込みはベイトが溜まりやすく釣りに向いている場所と言われています。しかしダム湖などでは冷たい水が流れ込んだり暖かい水が流れ込んだりと逆に水温が安定しない場所になってしまってむしろバスが嫌う場所になるので注意しましょう。そしてお待たせしました。これから解説する場所こそが冬に最高の一本を釣るためのポイントです。その場所とは、シャローエリアです。ここまでディープエリアと言っていたのにシャローエリアと思った方も多いと思いますが、もちろん理由があります。まず、ディープに落ちたバスはサイズを選ぶことができません。そしてコンディションを選ぶこともできません。しかし、低水温期にもかかわらず、シャローに入ってくるバスは、泳力が強い大型の個体であることが多いと言えます。つまり、大型の最高の一本を釣ることができるということです。どうですか？あなたはディープな場所だけで釣りをしていませんか？ただし、シャローであればどこでもいいというわけではありません。まず、ディープエリアで説明したように、日当たりが良くて風が当たらない場所を選んでください。そして最後のポイントとして、必ずディープに絡むシャローエリアを選んでください。当然バスも一日中そこにいるわけではありません。泳力が強いと言っても、やはり冬ですから、あまり動きたくはないはずです。そこでディープが絡むシャローエリアであれば、動く範囲が少なくて済むというわけです。次にバスを狙う時間について解説します。それはたとえ冬であっても朝マズメと夕マズメは釣れやすい時間ということです。ただマズメの時間はめちゃくちゃ寒いです。つまり釣り人が釣れる時間をずらしてしまう。これも冬に釣れないと言われる理由の一つですね。でも最高の一本を釣りたいと思ってこの動画にたどり着いているあなたであれば耐えることはできますよね。朝マズメと夕マズメについてはこちらで詳しく解説していますのでぜひご覧ください。最後に冬ブラックバスの釣り方について解説します。まず冬のブラックバスは積極的に餌を食ってくることはありません。ですから反射的に口を使わせるリアクションバイトを誘発させることが重要となります。リアクションバイトさせるための有効なアクションはリフト&フォールとイレギュラーです。そこで冬のブラックバスに有効なルアーを2つご紹介します。まず1つ目はバイブレーションです。このバイブレーションはリフト&フォールが主流のルアーだと言えます。そのアクション方法はルアーをボトムに着底させた後、ロッドをしゃくり上げてルアーをリフト、そしてフォールさせるというアクションを繰り返します。そうすることでバスの視界に突然ルアーがフォールしてくるため、リアクション的にバイトを誘発することができるというわけですね。そして2つ目はシャットです。このシャットについては扱い方としては最も簡単です。それはキャスト後ただ巻いてくるだけです。シャットにはリップというくちばしのようなものがついていて、これが岩や枝などのストラクチャーに当たることでイレギュラーな動きが発生します。そこでバスにリアクション的にバイトさせるというわけです。しかもシャットにはもう一つのメリットがあります。それは地味であるということです。ルアー釣りというと
派手な方が魚に興味を持ってもらいやすいと思っていませんか？もちろん間違いではありませんが、それだとバスに対してプレッシャーを与えすぎてしまいます。結果、バスはルアーに対する興味を失ってしまうというわけです。いわゆる擦れるというやつですね。シャットはシルエットを小型化でき、しかもアクションは強すぎず弱すぎない泳ぎをします。擦れが起きにくいシャットをぜひ使ってみてください。それでは簡単にまとめます。冬でも最高のバスを釣るためには、大前提として風が当たらない日当たりのいいディープエリアを選定します。さらに、これらのディープエリアが絡むシャローエリアを狙ってみてください。もちろん、いつでもいいわけではなく、寒さに耐え忍んで朝夕の真面目を狙います。そして、バイブレーションやシャットを使ってリアクション的に誘うことで、最高の一本を釣り上げることができるはずです。それでは得点パートです。あまり食べることに馴染みのないブラックバスですが、もともとは食用だったわけですから、ここでもしっかりと紹介していきます。ただ、淡水魚なので、加熱調理を前提としてお話ししていきます。そこで一つ目はムニエルです。定番とも言える食べ方ですが、焦がしバターソースをかけて食べることで美味しく食べることができます。そして二つ目はフィッシュバーガーです。しっかりと下処理したフライにタルタルソースをかけて食べれば、普通のフィレオフィッシュバーガーと比べても何ら遜色のないフィッシュバーガーで感動することは間違いありません。他にもこんな食べ方があるよという方は、ぜひコメント欄で教えていただければ嬉しいです。釣りって学べるには、ディスコードを使った釣りコミュニティ、釣りシティがございます。ありがたいことに400名を超える方に参加いただいております。動画内の超過報告などもこのコミュニティで募集しています。もちろん費用はかかりませんから、あなたも住人となって釣りだけでなく様々な情報を共有してみてはいかがですか？登録方法と招待リンクを説明欄に貼っております。リンクをクリックして説明の通りに操作していただければすぐに登録も終わります。釣りって学べるは公式 LINE もございます。個別相談や情報発信の場として活用しております。こちらもリンクを説明欄に貼っておりますので、リンクをクリックして友達登録するだけなので簡単です。さらにオリジナルステッカーやキーホルダーも販売しています。こちらも説明欄のリンクから購入ページに飛ぶことができますので、よろしくお願いいたします。釣り場でタックルボックスにステッカーを貼っている人を見かけようものなら、泣いて喜びますので、ぜひ購入してください。釣りって学べるは、今よりも一歩幸せにをテーマに5つの力を身につける授業を配信しております。釣り具や釣り場を選ぶ力、潮や天候を読む力、状況に合わせて変える力、魚を釣る力、釣り場を守る力。今日が人生で一番楽しい日です。釣りは参考になることはあっても答えはありません。自分の頭で考えて行動して改善していくことが釣りの上達や楽しさに結びつくと思います。これからも釣りを学んで幸せな道を歩んでいきましょう。本日の授業は以上となります。冬ブラックバスの授業が今後の超過アップの参考になれば嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。高評価やチャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。また次の動画でお会いしましょう。